何なんですか、ワンダーってなります当たったんですか、当たりました、当たりましたか僕、検証マニア、いやいや、ほんまここからは、あのいや、マニアっていうほど、一時マニアって凝ってたんですけど、あの今みたいにインターネットの携帯でとか抽選じゃない、うん、シールを集めてハガキで応募しましょうっていう時代に、うん、たまたまね、みんなでコーヒー飲んだんです、缶コーヒー、5人で、でそのシールが 5枚集まるわけじゃないですか、5飲むから5枚くれと、うん、でその時に天海祐希さんの、宝塚かなんかおる時のさよなら公演みたいなのが当たりますみたいなのがあって、うん、こんなんほんまに当たんのと、出してみるわ、うん、で5人分のシールを集めて出したんですよ、うん、当たったんですよ、うん、で、まあ、たまたま僕東京におって、うん、大阪の公演やったんで行かれへんかったんですけど、うん、あこんなん当たんねやと思って、うん、であの小泉トランクってあったじゃないですか、午後の紅茶のトランクがトランク入れたやつ、それを一回出してみよう、うん、出したんですよ、うん、当たったんですよ、いや結構くじ運当たるやん、ほんで今度ボス、ボスでモルツのジャンバー、はいはいはい、スタジオだったじゃないですか、来てたな、それも出したんですよ、うん、当たったんですよいや当たるやんってなって、もうそっからシール集めまくりですわだからこのヒゲも検証やからちゃうちゃうちゃうシール集めて手に入れて、ね、これ取り外しでね、うん、3枚でもうだよね、いや3枚安いな安すぎますよ、で楽しい私は喋ってますけど、こちらの人は僕も何度か何度かもう何度も見ましてぐらい、なんかこの場に使わんちょっとこうインテリな感じ、そう賢そうです、はいはい、たまにはこんな賢い人もいるからな、いるかな思って、この中では山中教授の立ち位置で、はい、でもなんか賢いことしてはるんですよね、賢いことっていうか、稲庭は今 何してはる人なんですか、僕はウェブショップ、ネットの販売、ね、ネットを売ってるんですか、はい、ネットでネットでですね、ネットで、はいはい、まあ、言える範囲何を売ってるんですか、おもちゃとか、野菜、まあ、野菜なんかは、まあ、ちょっとあんまやってない、最後のエクダーマンなんですけど、野菜とか家電とか、野菜なんかっていうのはネットで売るのも別に在庫かかるわけじゃないんですよ、あそれも産地の農家の人と契約して、はい、でオーダー入ったら農家から初めてその中継だから、ね、あそうですね、はい、でも在庫かかることもなくコストだからその作品に、あそうですね、それはだからネットってすごいですよね、いやいやすごいよね、僕ら全然わからないんですよ、えなんかでもこれでもなんかそういうなんかもう売るやないけどネットでですか、とかやってなかったやってないです、やってないです、要請へんです、わからへんです、わかった、はい、携帯で写真撮るのが必死で、その写真をどないしたら載せれるのかメールでも誤字脱字が多いもんね、もう要は間違いない今日ペーとかね、ペーはないよ、ペーはないペーはないけど扱いとは関係ないけど、あのね、最近ね、うん、見えへんことないですか、携帯の画面見えへんことないですか、はいはいはい、で、なんかもう大体でええわと思ってもらうときないですか、夜遅なってきたりとかしたら年いってきたら、そうでしょ、もうこんにちは、たぶんこれわーやろと思ったからもうええわって送ってたりすることないですか、だから俺もうタブレットも52インチぐらいにしたのでかいなー、持ち歩かれへんやないですかそんな、いやいやいや、ほんまね、いやほんまもうアホな二人なんですけど、あの、ね、ネットのなんか、はい、そういうのってみんなやるじゃないですか、みんな多いですね、今もう儲かるんかな、よくあの先行利益者の先やったもん勝ちみたいなのがあるじゃないですか、うん、はいはい、やり方でしょ、なんか一つがちょっと当たった感じのことをみんなが真似しやすいでしょ、すぐ、うん、ほな薄まってもうて儲けみんな薄なるんで、その顧客が割とその世界、僕は世界はやってないんですけど、はい、言ってしまうともう世界日本だけじゃなくて世界みたいなやつ、うん、ほならもうあ物によって、ね、マーケット自体がめちゃくちゃでかい、ああなるほど、チュニジアからね給料送ってやってこんなんないでも世界に向けて発信しようと思ってやっぱり英語でしょ、はい、その情報というか、今、まあ、そうなんですよ、ただそうです、ね、時代が進んでて、はい、勝手に翻訳もするし、あれ今すごい、あの自動翻訳機って、いや俺ね、あれも見たじゃん、いや自動翻訳機じゃない、いやあれ何年か前ね、はい、いやさがね進んでるなって最近体感したんが、ちょっとあることで、はい、英文字をちょ日本語にみたいな時にかなり正答率高いですよね、高いそうです、7、8年前かな、サッカーのフィファランキングを、はい、国の名前なんかもう固有名詞間違いないでしょ、はい、ほんならパンとこう英語か何語かが出てんのは日本語にしたんよ、バーッと日本語になって、マリってアフリカの国あるよ、ね、植木職人ってなんだよ、おかしいやマリって国の名前だけが植木職人ってなんだよ、いやさかその訳する人というか機械がアホなんでしょ、それで7、8年前よ、そんなアホは抱きませんよ、いやさかあんまり信用してないかったけど最近そう英訳のね、自動翻訳の、そうそうそう
開いた瞬間に変わってますよ。でもあの単純な話が、僕前そこの吉野家で牛丼食ってたんですよ、うん、中国人ばっかりじゃないですか、まあ多いね、この辺で、うん、で店員も中国人やったんですよ、うん、そこへ東南アジア系の外国人のカップルが入ってきはって、うん、日本語分かれへん、中国語分かれへんで、どう注文すんねやろって見とったら、携帯を出してきて、そのふにゃふにゃふにゃって僕の横でやってたから、ふにゃふにゃふにゃってした文字でなんかペペペペって打ってるんですよ。でそのなんか変換かなんかポッと押して店員に見せたら、なんかおすすめの料理を出してくださいっていう、それもパッと見た時に見えたんですけど、っていうのを日本語で書いてるのを見せて、日本人の店員さんがそれを見てこう伝わると。本もめちゃくちゃすごいじゃないですか。もう通訳いらんじゃないですか。すごい時代ですよ、ね。そうやったものも対世界に対しても、何売りました今まで。え、何？あ、一番でっかいもん。一番でっかいの。一番でっかいもん。キリンとか。どこでどこで仕入れてる？車とか。車。日本からどこへ？あ、海外ですか。海外。海外はね、でもフィギュアとかですか、人気の日本。ああ、漫画とかのキャラクターですね。キャラクターめちゃくちゃ人気。そうか、そんなちょっとあのこのドラゴンさんだかな、はい、ちょっとあのうまいこといくらめてちょっと人儲け考えましょう。考えましょう。なんかね、はい、フギア作るのうまいから。なんでやねん。造形ね。